フカル川、またはシケル川は、スペイン東部の川。クエンカ県に源を発し、バレンシア州クリエラで地中海に注ぐ。フカル川のリューロズ標高1810メートルのウニベルサーレス山に橋を発し、上流部は峡谷を成していくつもの滝を持つ。上流部では年平均降水量800ミリメートルの高地を南北に流れ、この部分はカルスト地形となっている。 川が、渓谷や峡谷を刻み、石灰岩質の川岩を侵食した、洞窟、ドリーネが点在する。フカル川の広大な中流は均一でなく、蛇行しながら丘陵地帯を行く。秋から冬には、洪水が発生しやすく、乾燥する夏は流量が著しく減少する。アラルコンではこの地形を利用して、川がダムとなっている。ラマンチャ地方で、 川は90度方向を変え通信する。下流域では、園芸農業、果樹栽培、米作が行われ、深る川の水が灌漑に使用されている。海抜の低い湿地帯となり、アルブフェーラ型がある。川口付近には、砂丘、石湖、塩水湖が分布しており、かつて蛇行する川に囲まれ文字通り島のようであった、アルシラ、スエカ、クリエラの町がある。クリエラで、 地中海に注いでいる 497km ありがとうございます。